気候危機を記憶する発信型ムーブメントレコード1.5 Record 1.5 ニュースです。 1.5 収録日は2024年3月25日。危機は気候か環境か、それとも。皆さん、こんにちは。レコード1.5共同代表の山本大輝です。今日はですね、ゲストをお招きし、一つのテーマについて掘り下げる回となっています。3月から本格的にポッドキャストも、月2回の定期配信を始めようということで、前回はニュース会で、今回は、企画ということで、こうやってゲストをお迎えしたりとか、あとは、ちょっとこういうモヤモヤを掘り下げようみたいなことを、これからやっていきたいと思っているんですけれども、今日はですね、少し長いんですが、ぜひ最後まで聞いていただきたい内容ですので、はい、最後までお付き合いください。まず前回にお知らせしましたレコード1.5のメンバー募集についてですが、3月20日に締め切りました。たくさんのご応募をいただきまして、本当にそんなになんていうか、ちょっといくつとかっていうのは良くないかなと思って言わないですけど、ちょっと僕たちもお一人お一人と話して、新しいですね、体制、新しいレコード1.5のこの春からの活動を楽しみにしているので、はい、応募いただきありがとうございました。今回のテーマは原告の声、神戸石炭訴訟に取り組んでです。前回のエピソードでも、ノルウェーで行われた気候訴訟で環境団体が国に勝訴したニュースを取り上げましたが、今回は国内で行われている気候訴訟についてお話をお伺いしたいと思います。気候訴訟とは国連環境計画で、気候変動に対する緩和適用および気候科学に関する法または事実を主要な争点とする訴訟と定義されています。気候変動に対して加害になっているのではないかということであったりとか、何かしらその国の法律においてとかいうことで、気候変動を訴えていく一つのアクションとも言えると思います。で、日本国内では以前から石炭火力発電の事業者であったりとか、事業を認めた行政に対する訴訟が展開されていますが、あまり詳しい現場の空気感ですねは共有されていないような感じが僕自身していまして、やっぱり各地それぞれの事情がある中で、長くいろんな地域への運動があって、その中にこの石炭火力に対する訴訟というものがあったりとか、やっぱりそういう場面ってあまり語られなくて、判決がどうであったかというところで語られることもあると思うんですけど、実際にはその判決内容もなんていうか注目して掘り下げたいなっていうふうには、負けた勝ったということだけで終わってしまいがちなんですが、そうではないのかなっていうふうにも僕自身思っていたりもします。で、今回はその一つ神戸石炭訴訟について原告の今井絵里奈さんに伺いました。それでは早速お聞きください。早速ゲストの方をお呼びしましょう。今井絵里奈さんです。よろしくお願いいたします。お願いいたします。今井さんは神戸石炭火力の、訴訟の原告として活動されていますけれども、まず簡単に自己紹介を改めてお願いできますでしょうか。はい、神戸の石炭火力発電を考える会に所属しています今井絵里奈と申します。普段はというか、1日の多くは、会社員なんですけれども、再生可能エネルギーの事業会社に勤めています。神戸の石炭訴訟の関わりとしては、2023年の3月、ちょうど1年前に、最高裁への上告が棄却された行政訴訟の原告でした。で、私自身の、ストーリーっていうところで、どのようにこの訴訟と関わったかを簡単に説明させてもらうんですけれども、はい、私学生の頃
国際社会の、ま、気候変動問題を解決していく上でのルールっていうところに関心を持って、2017年に開催された国連の気候変動会議 COP あの時は23に参加し、で、学生団体から参加したんですけれども、まあ、その頃は、まあ、温暖化の科学ですとか国際条約について、まあ、予習したつもりで行ったんですけれども、まあ、逆に向こうで、日本の立場とか、まあ、政策については無知だったってことを知りました。で、会議場の外で行われていた、日本に対する抗議活動を目にして、まあ、日本の政府ですとか金融機関がアジア・アフリカ地域に石炭火力発電の、まあ、建設の資金の援助、技術移転をしているというふうな事実を知りました。で、そういう国際会議に私も参加したことによって、逆に日本が環境先進国だったっていう思い込みがあったんですが、それを捨てて、日本の国内の火力発電、石炭火力発電の問題に目を向けるようになりました。それでこの神戸の石炭火力発電を考える会と出会うことになりました。ありがとうございます。いや、もう COP23 ってなると僕まだ中学生なのか高校生なのかみたいな多分頃ですけれども、その頃から活動されてて、もうそういう意味ではめっちゃ大先輩だと思うんですけどなんか、はい、ポッドキャストでこうやってお話しできるのすごく不思議な感じがしますが、それでは最初にですね、今感じている危機感について一言、これは非常に漠然とした問題、質問なんですけれども、はい、一言お答えいただけますでしょうか。はい、危機感ですね。危機感は、まあ、これまで、まあ、我々も気候危機の問題を、まあ、解決 しようと、まあ、活動を行っていますけれども、活動を行うにつれて、その CO2 の排出量の数字とか再エネの比率、まあ、あるいはなんかその効率性にしか見えなくなるというか、そこばっかりに集中してしまっている現状に危機感を持っています。で、まずその CO2 の排出量の数字っていうところについて、マグレタさん等も指摘していますけれども、まあ、あの CO2 の排出量の算定には、うん、あの抜け穴が多くあることをまず強調したいと思っています。例えばあのバイオマス発電っていうのは再エネとしてカウントされてたりとか、うん、あとあの国内 あのエネルギー会社、電力会社が海外で実施している石炭事業の排出量は含まれてない。あと軍事にかかる排出量も日本の CO2 排出量に含まれていませんよね。うん、で、まあ、これから2050年に向けてネットゼロを目標としていますけど、2050年以降も賞味ゼロであれば、まあ、排出し続けることがある意味許されている、うん、で、まあ、排出経路もそこで重要にはなってくるんですが、まあ、今もその 1.5 度の目標を達成するのが、まあ、刻一刻と難しくなってきている状況で、まあ、その目標をもしじゃ達成できないっていうふうになったら CO2 を地中に埋める CCS とか CCUS とか、なんかそういう技術的な解決策が、まあ、多分紹介されていきます。で、あと一方で私今再エネの事業会社に勤めていて、まあ、この再エネの導入っていうのはどんどん進んでいる一方なんですけど、ちょっとそこで危機感を持っていることがあって、はい、国内のその再エネの導入量の拡大の一役を担っているのが日本に拠点を持つグローバル企業が結構中心的だと思ってるんですよ。あの GAFA と呼ばれるような企業は、まあ、カーボンニュートラルとか、まあ、カーボンネガティブまで掲げていて、まあ、RE100 っていうイニシアチブにも参加してますよね。で、あのなのですごい必死なんですよね、国内の中小企業と比べて、うん、その目標の達成状況とかを見るとわすごいな、さすがだなって思うんですけど、なんか実際に今世界の動きとしては、世界中に今
データセンターっていうものが増設中で、それは生成 AI が台頭したことによって今すごい加速してるんですよ。だから、まあ、再エネを導入してるといえども、まあ、どんどん電力の消費自体、需要自体は増えていっていて、まあ、なんかそれが再エネ拡大していくビジネスチャンスとして業界は注目してるけど、なんかそれだといつまで経っても電力需要は増えていって再エネ比率は上がっていくけど、結局なんか根本が変わってないんじゃないかっていうふうにをすごくちょっと問題視してます。ものすごい多分最大の問題提起なんじゃないかなって思えるほどの内容だったかなと思います。で、なんかこう削減至上主義的なある種、うん、もちろん温室効果ガスがものすごいペースで減らなければいけないという意味でどんどん導入するということ自体はもちろんすごく大切だけれども、一方でっていう結果を見てみればそれってなんか削減にならない論理がそういったところで働いてくる恐れであったりとか、うん、あとはやはりそのこう中央集権的な政策っていうのはより進んでいく一歩なんていうか一部になりかねないみたいなことであったりとか、やはりなんていうかこうシステムチェンジっていうのをどこに設定するかみたいな、なんか問題でもあるのかなっていう中で、はい、今は非常になんていうか具体的にこうイメージしやすかったんじゃないかなと思って思います、はい、ありがとうございます。そもそも神戸石炭火力発電とはというところで、まあ、数字的なところはですね、ぜひ調べていただければ出てくるのであんまり細かいご説明はしませんけれども、経緯として2013年以降に兵庫県内では神戸の計画を含めて、他に、2つほどですかね、複数の計画が浮上している中でいずれも住民の反対の声が上がり中止となってきており、その中で唯一残ったのがこの神戸石炭火力発電ということです。で、神戸市において2002年に70万キロワットかける2基がの電力事業開始をして、その後さらに2基ということで、この、さらに追加された2基に対する主な活動になってくるのかなというふうに思いますけれども、はい、ぜひこのあたりのことを簡単に教えていただけますでしょうか。はい、まずは石炭火力発電所の問題についてなんですが、まあ、今気候変動が深刻化する中で、その最大の原因の一つが石炭火力発電所からの CO2 の排出量であるっていうふうに国際的にも、はい、まあ、認識されるようになっています。まあ、ですので、まあ、G7 をはじめとした各国ではその石炭火力発電所の新設、まあ、あるいは稼働を規制するようになってきています。まあ、ところが日本では現在でもこの発電所、石炭火力発電所の稼働を制限する実効的な規制がまあないばかりは、うん、まあ、近年において神戸のように、まあ、新たな発電所が稼働を始める状況にあります。はい、で、神戸の石炭火力発電所については、まあ、今説明があったんですが、まあ、すでに2基運転しているところにプラス2基、まあ、大きな発電所の建設計画が、うん、持ち上がって、で、2023年にはもうすべて稼働してしまったっていうふうな状況です。で、問題点ですね、これは石炭火力発電所まあ、全てに共通するところですが、まず一つ目が大気汚染の問題。うん、で、大気汚染については、窒素酸化物とか硫黄酸化物、あと PM2.5 という大気汚染物質が排出されます。で、神戸については非常に住宅地に近いところに発電所がありますので、うん、まあ、周辺住民にこの影響が及ぶと考えられていまして、まあ、裁判においても、まあ、弁護団は実際にそれがどれほど影響があるのかっていうのを検証しました。で、まあ、広い範囲に及ぶ、こういった大気汚染物質によって健康被害を受ける人が、まあ、少なからず出てくるだろうというふうな、予測もしています。で、またもう一つの問題が、まあ、気候変動による影響が、出てくる
これが気候変動に寄与するということですね。で、発電方法には石炭の他にも、まあ、例えば石油、天然ガス、再エネ、さまざまあるにかかわらず、CO2 を最も排出する石炭火力発電が選ばれました。うん、で、まあ、それが原因で気候変動に、少なからず、まあ、影響がある。で、被害が及ぶと、まあ、何が起こるのかっていうのは一言では示せないんですけれども、まあ、この被害っていうのは、まあ、今の私たちだけではなくて、まあ、未来の、うん、世代、まあ、それも地球の裏側の人にも及ぶかもしれないというところで、これは非常に被害というのを特定するのは難しいんですが、まあ、必ず影響はあるというふうに私たちは考えています。うん、ありがとうございます。この訴訟がそれぞれ行政訴訟と民事訴訟と、それぞれのこう、まあ別々に訴訟は自体は動いているわけですけれど、皆さん活動っていうのはかなり同時というか一緒に動かれているでしょうか。はい、そうですね、民事訴訟と行政訴訟は提訴の時期が2018年の9月と11月っていうふうに非常に近かったんですが、どちらの訴訟にも原告として参加されている方もいらっしゃったり、うん、まあ、基本的には運動としてひとまとまりになって動いています。うん、なるほど。まあ、このそれぞれやはり訴訟を起こす意義というのはあるのかなというふうに思うんですけれども、うん、まあ、そもそも行政訴訟がというのは、まあ、つまりその国としてそれを認めているということに対する、まあ、もうちょっと言うと環境アセスメントに対する不十分であるというところが、はい、違法性があるのではないかというところの、はい、訴えなのかなと思います。民事訴訟の方というのは、またどういったストーリーになるでしょうか。うん、はい、民事訴訟については、企業に対する訴訟なんですけれども、うん、一つはその発電所を、建設して今発電事業者としてなっている神戸製鋼所で、そこで生み出された電気っていうのは電力会社が買い取りますよね。で、それを買い取ってる今関西電力っていうのが、被告になっています。今なんていうか国内でそもそもこういった気候訴訟の一つだと言えると思うんですけれども、なかなか数自体も少なくて、なかなか難しい中でも世界に目を向ければ足口でどんどんそれが変わってきている、うん、と思うんですよね。はい、でなのでやっぱりこう訴訟って国内だとなんかそもそも何をしてるんだろうとかってイメージ持ったりとかしますけど、確実にやっぱり社会を変える力を持っていて、この神戸石炭火力発電の訴訟を起こす上でそういったなんていうかある種なぜ訴訟を起こすのかっていうストーリーの中に神戸の独自のストーリーっていうか特徴もいろいろあると思っていて、そのあたりちょっとお聞きしたいなと思うんですが、まあ先ほどその住宅地からの中に、まあ中にとかかなり近いところにあるっていうお話があったと思うんですけど、沿岸部にその発電所があって、もうすぐそこにもうかなり本当に住宅密集地みたいになってるようなそういった場所なんですか。はい、そうですね。はい、発電所は具体的な駅名を言うと、うんうん、阪神の電車の沿線の新在寺駅っていうところから、まあ、歩いて15分ぐらいのところにあります。うん、私大学時代は神戸大学に通っていて、はい、まあ、神戸って電車が3本走ってるんですよ。北、はいはい、南、一番北の六甲っていうところに住んでて、まあ、さらに、山手の方に行ったところに大学があるんですけど、大学も発電所の 3km 圏内にある。うん、で、まあ、大学からも、見晴らしがいいので、神戸の例えばポートタワーとかちょっと晴れた日は大阪港とか見えるんですけど、まあ、普通に完全に石炭火力発電所の、ね、プラントが実は見えるんですけど、あまり学生は知らないっていう風な状況です。で、発電所の近くの新在家も学生も多く住んでるんですよ。うん、で、住宅地からは、まあ、400メートルっていう風に言われてるんですけれども、原告の方のお住まいで本当にその隣に立っている、
住宅地アパートで結構高いところまで15階とかまであるんですけれども、そこから見させてもらうと本当に発電所の敷地がよく見えて、近いなっていう風な感想を持ちました。住宅地がこう見えるっていうのはやっぱインパクトがありますよね。それやっぱ住民から見て確実に目の前でこう作られて、僕もそれ出てくるんだなっていうのが分かる場所にあるっていうのは、その建国になっていたりしなくても地域では結構大きな問題というか、になったりしているようなものなんですかね。はい、私がその神戸で気候変動の運動を行う中でアプローチしてきた、まあ、同世代は問題について知らない人がもう大半だったんですが、長くお住まいになっている方は、やっぱりその問題っていうのは認識されていると思ってまして、というのも、もともとここの、建設地っていうのはかつて深刻な大気汚染にあった地域なんですね。で今でもその一部環境基準、自治体と結んでいる基準が未達成の、ところもあったりして、これまで住民によってその大気汚染の問題でその環境の改善が求められてきていたんです。ですので石炭火力発電所に限らず、この大気汚染というテーマで運動されてきた方はいらっしゃいます。なるほど。大気汚染っていうのは具体的にこういったものとかっていうのはどういったものだったんですか？大気汚染の例えば具体的な被害として出てくるのは喘息のようなものですよね。でここについては、裁判でも、論点になってきていて、この発電所がただ稼働したことと喘息が発生したことの因果関係というのは非常に示しづらいんですが、原告の、お一人の方が、民事訴訟の証人尋問でお話しされたんですね。その方は娘さんが小さい頃にこの発電所周辺に引っ越してきた、タイミングで喘息を発症した。で、他にもその近くに住んでいる方とか、保育所の中でも、喘息を訴える幼い子供がいたというところで、おそらく発電所の影響だろうというふうなことで裁判に参加されたというふうな経緯がありました。そのかつての公害っていうのは、神戸における公害っていうのは、なんか一つの事件というよりも、これまで何の規制もなく開発だったりとか、そういったなんか多分その、地域としても、沿岸部ですし、工場がたくさん建ってみたいな、そういうところがこれまでもあったっていうところですか。ですね、その大気汚染の裁判で、有名なもので、西淀と呼ばれる地域で、この工業地帯ですよねから排出される大気汚染が原因で、被害が、広まったことに対して裁判が起こっていたということもあったので、その関係の、方も今この神戸の問題に関心を持ってちょっと運動に参加いただいてます。なるほどなるほど。やっぱりこのいろいろなんていうか温暖化のことを語る際に、例えば、なんていうんですかね、もちろん人権問題の一つだというふうに伝えていくわけですけど、その環境問題の流れとしては、この局所的な公害からなんか高価格スモークみたいな都市の問題、みんなが加害者被害者みたいな問題ね、それが今度は地球規模の温暖化になっていくみたいな、なんかそういう説明とかってあったりすると思うんですけど、結構やっぱり運動もこうそこはこうつながっていくようなところっていうのは神戸においてはあってとも言えるんですかね。そうですね、3、4号機のこの建設計画が持ち上がった頃に、それ2014年だったんですが、裁判提訴する2017年までやはりパリ協定が採択されたりとか、的にもこの温暖化気候変動問題への危機感とか、国際的にも取り締まるような
動きも進んできていたので、うん、やはりこの文脈っていうのは避けて通れない。まあ、ただこれまでの、まあ、運動の特性上は、まあ、大気汚染にフォーカスしてきた部分が大きかったので、なんか私たちも問題を二分してしまう、私もさっきその問題点2つありますっていうふうに思ったんですけど、うんうん、なんかまああまりこれはこれこれはこれっていうふうに分けずに、まあ、一緒になって考えていかなければならないかなっていうふうに思ってます。うん、そうですよね。確かに、まあ、伝える際の、なんていうか、こう、整理としては、やはり分けることはありつつも、おそらく、でも認識としては、これは公害なんだっていうことは、分かる、なんていうか、まあ、そういった訴訟だということは、まあ、どの石、どういった、石炭火力だったりに対する訴訟でも、流れとしてはあって、で、やはり、その、あとは、この、まあ、僕自身も先日、横須賀の、北中火力発電の行政訴訟の控訴審判決の方に行ってきたんですけれども、やっぱその、どういった形で企画されて内容どうなってるんだろうなっていうのをこう見て、で解説を聞くと、そのやはりその、まあ、地球温暖化というのは横須賀の場合はその認めるというか言いつつも、まあ、それに対しては、まあ、ちょっとこれはすみません、なんていうか解説の言い方だったんですけれども、なんていうか、まあ、影響が小さいから、まあ、考慮しないことになってしまっていると。近くの、近隣住民への分かりやすい、影響がない限りはこの CO2 っていうのは全体を見れば少ないんだみたいな、まあ、解説だったんですけれども、まあ、神戸においても似たような、論理があったのかなとも思ったりするんですけれども、やっぱりこの裁判っていうのはなかなか難しかった、はい。まあ、温暖化についてやっぱこう訴訟を起こすということは一定程度やっぱり問題提起の意義は非常に大きいと思っていて、この間皆さん活動されてくる中で、まあ、その気候変動に対する問題意識もそうですけれども、皆さんの変遷だったり思いの変化みたいなところとかっていうのは、うん、皆さん自身が感じられたことあったりしますか？活動してる中で、まあ、若手として今入っていて、まあ、原告の中でも行政訴訟は、私プラス原告のある方の、うん、お子さんも入ってるんですが、組織の中では、まあ、若い人あんまり多くないから結構世代論っていうかね、若い人はこう考えるんだ、これまで活動はこう考えるんだって最初なりがちだったんですけど、なんかやっぱりフライデーズ・フォー・フューチャーとか、まあ、他若者として政策提言してきた時の視点だけじゃなくて、やっぱりこれまでずっと活動されてきた方の背景とかをリスペクトすることが、まあ、重要だなっていうふうに思っています、うん。神戸の石炭火力発電を考える会の前身となる運動の始まりが、阪神・淡路大震災の時だったんです。で、今の、発電所の発電事業者の神戸製鋼所が石炭火力発電所を、関西電力の入札にかけることを表明しました。でそれが、私が生まれた1996年でした。大震災の1年後で、その頃に、住民運動の組織が立ち上がって、今も、活動のまあ、中心になっていらっしゃる方が、当時から、まあ、行政に対して情報公開をしろ、まあ、あと計画を中止しなければならないということを求めて活動されてきました。ただ、1,2 号機が残念ながら運転を開始して、しまったんですけど、まあ、その後もずっと長らく運動が続いていました。で10年後に3、4号機の計画が動き出します。でそれもまた、ちょっと不運なことにというか、2011年の東日本大震災の発災後でした。西日本でも、原発が停止して、まあ、その後電力不足が喫緊の課題となったので、大体エネルギーとして火力発電所を積極的に使っていこうという政府の方針が示された。それによって発電所、石炭火力発電所の計画が持ち上がりますが、
さっき山台が説明してくれたように、県内でも、いくつか上がってたんですけど、住民の反対もあって、なくなったものもあれば、神戸のように残ったものもあった。うん、で、今までの運動体の中に、その大気汚染問題とかにフォーカスしてきた運動体の中に、やっぱりCO2 の問題についてもこれから見ていかなければならないっていう風なところで、研究者の方とか、あとは気候ネットワークさんのような環境 NGO が入って、で新しく運動体ができました。うん、まあ、裁判以外にも、さまざまアクションを企画したりするんですが、まあ、ちょっとその中でやっぱり私はこの気候変動の問題に危機感を持って入った方ではあるので、うん、例えば声明文ですとか、そのアクションの内容でも、なんかどういうアピールをすればマスコミとか注目されるかっていう視点も考えたときに、やっぱり今は気候危機の問題をより、まあ、重視しようっていう風になった時も、やっぱりこれまで大気汚染を訴えてこられた方の思いもあるから、うん、ね、ちょっとそれをどういう風に混ぜていこうっていうのは、今まで、まあ、難しいところもありつつも、まあ、今までやってきたっていう感じですね。なるほど、ありがとうございます。やっぱりこの運動がある中で、裁判をこう起こしてから、やはりこうかなんていうか、まあ、いろんな方法で、はい、それこそ多分街頭での活動みたいなこととか、いろんなこうアピールっていうのを多分されてきてる中で、やっぱ裁判っていうのはに踏み切ったっていうのは、何か運動に変化があったりとか、そういったことはあるんですか？はい、訴訟が起こる前にまずは公害調停っていうプロセスを踏みました。まあ、それには周辺住民500人近くが名を連ねたんですが、これはどういうものかというと、裁判ではなくて、県の公害問題の委員会に対して、この発電事業者あるいは電力会社との話し合いによって、この公害を防止するためのさまざまな措置っていうものを求めるっていうふうなものなんですよ。で、これ実際にはスタートしたんですが、相手方は計画の見直しには応じずに、この公害調停の最中で工事計画が提出されるっていうことがあって、まあ、途中で打ち切りになりました。なるほど。で、その翌年に、まあやっぱり最終手段というか、公害調停があかんかったから、民事訴訟と行政訴訟を提訴することになりました。ありがとうございます。こういった活動をしていく中で、まあ、ゆりなさんがその途中からというか、活動に参加されて、ゆりなさん自身のなんていうか、最初のところはその気候変動に対する気持ちで入って、活動に参加されていく中で、なんかこう変化していく思いとかっていうのはあったりしましたか？はい、そうですね。難しいです。なんか、まあ、もちろん、はい、やっぱり裁判始まって、認定訴してね、23年に終わったんですけど、それでも5年ぐらいかかってる中で、やっぱりその間にも気候変動は進行してるし、2年連続で、まあ、3号機がとうとう稼働開始しちゃった。で、最後の機が、稼働したっていうところで、ちょっと落胆するっていうこともありながらも、やっぱり世論としては、ね、気候訴訟に対して注目してくれる、まあ、テレビ局、新聞も増えてきたし、変わりつつあると思うんですよ。ただ、まあ、その方では気候変動の特に科学に対する理解っていうのも不十分だったり、実際に被害が起こってからでないと、この原告が気候変動の影響を受けているっていうところを、まあ、証明できないよねっていうところで、
人格権を認めなかったりとか、すごい思いはありました。で、私自身はその裁判の原告になってから、あのフライデーズフォーフューチャーの活動も本格化させていたんですが、何ですかね、やっぱり原告として活動していると、神戸の今井さんだねっていう風になんか認識されてきて、なんかやっぱり気候変動問題っていうのはグローバルな問題ではあるんですが、まあ、その地域地域でやっぱり問題の根幹となっているような事業が実際にあって、まあ、そこに前線に立って抗議の声を上げる人たちがいるから、なんかそこをちゃんと見つめて発信することはすごい重要だなっていうふうに思いました。そうですよね、やっぱり、まあ、一つの論理というか一つのストーリーにどんどんこう参加していく、まあ、それが大きな連帯を作るっていうことはありつつも、それにこうある種名前とかがまとめられていくっていうのって、なんかこう本来のそれぞれの個別具体的な問題であったりとか、その背景みたいなものをなんか一色にしてしまうっていう、なんかそれって本当はどうなんだろうっていう、結局運動もなんかこうマッチョじゃないけどになっていくみたいな、なんかそういう中でやっぱりこの一つ一つの石炭訴訟であったりとか、一つ一つのそれぞれでの地域ってところにがなんで大事かっていうのは、なんかやっぱりすごくある、なんか多分実際に活動されてるとすごく思われるんじゃないかなと思っていて、僕もようやくそういう風に自然に考えるようになったところがあるので、そういう意味で訴訟を起こすっていうのは大事だろうとも思うし、そのあとお聞きしたいのは、なんていうか皆さん自身はまあ、これもちょっと恣意的な質問ではあるんですけど、訴訟を起こすってことに対して何かこう考え方、まあもちろん実際に関わるっていうのでが何ていうか大変さは非常にあると思うんですけど、何かこう見え方が変わった部分とかってあったりしますか？はい、まあ、まず、原告になるかどうかっていうところで判断がせました。まあ、その提訴の、前からこの運動自体は知ってたんですけど、まあ、あるシンポジウムに参加して、まあ、そこでこの神戸の、問題に向き合ってこられた、後の原告の団長になる方の、お話を聞いたりして、気候変動問題を訴えるのであればその影響を、より身近に受ける世代が入っていないといけないなというふうに私も、考えて、なので、まあ、もちろん裁判に参加するっていうことは、まあ、後の例えばキャリアとか、まあ、就職活動においてはやっぱり今国内では何ですかね、この、まあ、デモ、ストライキ、訴訟に関わるっていうことが、まあ、是として思われてない節もあったりするから、まあ、悪影響があるかもしれないっていうのは分かっていたんですが、まあ、それでも、若い世代が入るっていうことが大きな意義になると考えました。で、結果的に、まあ、裁判の判決としてこの気候変動の影響っていうのが、まあ、個々の、被害にならないっていう風な判決もあったんですが、やっぱり、こちらの原告団として証拠を出していく上で、まあ、やはり若い世代が将来こういう影響を受けるんだっていうのをその論理的に示す、まあ、その意味で、裁判に関わった意義はあるなっていうふうに事後的に自分の中で整理しています。今後なんていうかそういった訴訟みたいなことで、まあ、法律をもってこの環境問題取り組みたいみたいなことって思ったりしますか？まあ、神戸は石炭訴訟で、まあ、他に気候訴訟と数えられる裁判って、まあ、日本では4件大きく
4件しか気候訴訟がないって言われてるんですが、おそらく今後も、まあ、この教訓を生かして、まあ、次の気候訴訟というものが形成されていくだろうなというふうに思っています。でその中で、例えば、まあ、次、原告となるような方とか、まあ、その、まあ、地域での運動っていうのを私の経験をもとにサポートしていきたいなというふうには思っています。ありがとうございます。改めてこの訴訟、まあ、国に対する行政訴訟については2023年3月に上告棄却となり終了となっており、一方神戸製鋼所等に対する民事訴訟に関しては同じ年、まあ、これも3月ですね、日付は違いますけれども、うん、一審棄却され控訴し現在進行協議へと移行しているということで、エリナさんご自身もそうですし、まあ、この訴訟の皆さんの活動であったり今後どのような動きになっていかれるのかということと合わせて最後に何かメッセージあれば。はい、民事訴訟は現在進行中です。で、前回、進行協議っていう形でこれはオープンにされていない期日なんですが、それが開催されて、うん、実はその次回もまた進行協議の予定なんです。なので次、まあ、今ポッドキャストを聞いていただいている中で関西にお住まいの方がいましたら、ぜひ大阪高裁に足を運んでいただきたいなと思うんですが、その予定はまだはっきりと決まっていません。まあ、ただ半年以内には次の期日が裁判所で開催されると思いますので、まあ、もしよければ平日の昼間になるんですが、お立ち寄りいただきたいなと思っています。でまた毎回報告会を行っていて、報告会ではその日の期日裁判においてこちらが主張した内容とか、まあ、今の裁判の状況を分かりやすく弁護団の方が説明するという場を持っているので、オンラインでも参加していただきます。ですので、まあ、民事訴訟はこれからも続いていきます。で、今は、まあ、よりフォーカスしようとしているのはアメリカでモンタナ訴訟というものが一つ勝利を収めたというところでビッグニュースになったんですが、まあ、そこでは若い世代、子どもたちを中心にして原告が今気候変動の影響を、まあ、どういうふうに受けているのかっていうのを、まあ、それぞれが、まあ、ストーリーを持って、裁判に挑んだんですね。っていうこともあって、私たちの中でも、まあ、より原告が、まあ、今気候変動問題現在進行形で、まあ、どういう影響を受けているか、まあ、あるいは具体的な将来に対する不安を、個々が語ることっていうものを、まあ、より重視していけたらなっていうふうなことを話しています。あとは最後メッセージですね。この神戸石炭訴訟の運動について、まあ、より多くの人の参加を求めてちょっとスピーチを行った時に一つなんか生み出したキーワードがあって、はい、寄り添ったやじ馬になろうっていうのをちょっと皆さんに言っています。やじ馬っていうのは否定的に聞こえるんですけれども、まあ、主に SNS とかでもこのエネルギー問題とか例えばトピックがあると結構賛否両論すごいコメントは集まってきますよね。で他にも私たちのような、まあ、若い世代がFridays for Future の気候ストライキの発信を行った時に、まあ、いろんなコメントが集まってきます。なんか少なくともこの問題、エネルギー問題とか地域の問題について関心を持っている人は一定数いると思うんですよ。なんかただそれが、発言になるとすごい否定的になってしまうっていうことがあって、で多くの人が問題に関心があるけどなんかどうサポートしていいかわからない状況にいると思ってます。なのでなんか必ずしもじゃあ原告になってくださいとかなんか傍聴に来てくださいっていうのだけではなくて、その人が持つ専門的ななんかスキルとか得意なことを生かして
運動にぜひ関わってもらいたいなということで、寄り添ったやじ馬になってくださいと言ってます。なんか例えばカメラが趣味の方とか、学校教師されてる方とか、 IT エンジニアの方、うんうん、いろんな、あとミュージシャンの方とか、それぞれの職業とか得意なことでなんか接点をちょっと見つけて終わってもらいたい、うんうんうん、なんかその例を、これからいくつか作っていきたいなっていうふうに私は思ってます、この人。なるほど、寄り添った自分ですね。いまだにそのやっぱり声を上げるってことに対する霊障っていうのは社会の意外とどこにでも常にあって、どうやってもなんていうかやーやー言ってる人っていう評価を受けるっていうのはなんかもう嫌になってくるわけですけど、ただ一方でなんていうかこうや結局本質は野獣まであることは別に誇りに思っていいのかなっていう気も聞きながら、声を上げるべきことに声を上げているという意味で、はい、ありがとうございます。すごく今日はその最初と最後に聞いたお話はなんか大事にしたいなと思っていて、加えてこの神戸石炭訴訟についておそらくいろんなところでお話をしていらっしゃると思うので、住民の皆さんの発信はですね、ぜひいろいろ調べていただくといろんなところにあると思うので、ぜひ概要欄にもリンクありますので、ぜひ見ていただければと思います。はい、ということで本日は今井里奈さんに活動や思いをお聞きしました。貴重なお話ありがとうございました。ありがとうございました。いかがだったでしょうか。なかなか実際の原告の方のお話を聞くということも少ないのかなというふうに思いますし、やっぱりこうやって今のというか、やっぱり時間が経つとどんどんとこう見えなくなっていくものというのも、記録できたらいいなというふうに思っているので、このポッドキャストもぜひですね、またいつでも聞くことができるので、どうだったかなという時に聞き返していただけるような回になっていたら嬉しいなと。最後にお知らせと次回予告です。こちらで配信されている音声番組はポッドキャストや YouTube からいつでも聞くことができます。 Spotify では番組のフォロー、 YouTube ではチャンネル登録をぜひお願いします。最新話のお知らせが届くようになります。また Spotify の方はエピソード内にあるテキストボックスより感想やご意見をお書きください。より良い番組運営のためご協力お願いします。次回は4月に配信予定です。気候危機に関するニュースをピックアップし、気候変動のさまざまな視点、危機感をお届けします。それでは皆さんも持続可能にお過ごしください。またお会いしましょう。さようなら。それでは、気候危機を感じる日々ですが、体調には十分に気をつけ、持続可能にお過ごしください。Record 1.5